ガンダーラブホテル、バカなんじゃないこれ送ってきたやつバカなんだろうな。なんだ中学生か。 A few moments later、 ユリ同人誌で見たことあるのラブホ、まあ、ユリ同人誌はね、よくラブホに入るよね。確かによくラブホに入るか、いやよくラブホじゃない、家よりかラブホな気がするな。ユリの同人誌、いやわからん、まあユリの同人誌読んだことないけど、社会人ユリのやつはね、社会人ユリのやつは結構ラブホテルじゃない、知らんけど。早口になってしまった。違うよ、教室で。いや、だから社会人のユリは教室じゃないじゃん。いや、わからん、待って。あの、教師かもしれん。あの、担任の先生と保健室の先生っていう組み合わせもあるかもしれんけど、いや、これはね、わからん。これわからんね。難しい話になってきたね。なんかね、社会人になってくると、簡単に初対面の人を家に招き入れたりせんはずやから、知らんけど。だから多分ね、なんか社会人のユリの漫画的、まあ、ユリ漫画はね、ラブホが多いんじゃないかね。知らんけど。まあ、じゃあ次の話題行こう。次の話題行こう。次の話題行きましょう。